はい、こんにちは。ご紹介ありがとうございました。プレコンの話の中にちょっと混ざり込んでいるような感じになって恐縮なんですけれども、今回共同主催をさせていただいております北海道大学の COI-NEXT が、どのような取り組みをしているかについて簡単にご紹介させていただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。まずCOI-NEXT という取り組み自体なんですが、ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんけれども、 JST が支援をしている産学官で取り組む事業になっております。で、全国版と地方版とあるんですけれども、北海道大学の場合は地域を対象にいたしまして、その地域の社会課題を一緒に解決をしていくというところを中心に置いて活動をしております。で、大学から見ると、大学人が変わり、そして大学が変わり、最終的に社会が変わっていくということで、地域のありたい姿からバックキャストをして何をやっていくかということを考えて進めている取り組みとなります。で、北海道大学の場合、どのようなことを考えているかということなんですけれども、心と体のライフデザイン競争拠点という名前を置いていますけれども、若い方たちが自分らしく人も大切にしながら、そして多様な選択肢に気づき選択できるような、そういった社会になってほしいと考えて活動しているところです。で、そういった社会ができてくれば、若い人たちの笑顔が広がるだろうということで、このようなイメージ図を作って進めているところでありますけれども、笑顔が広がっていくためにはウェルビーイングな状態が必要であろうということで、できますね、木のところにありますけれども、フィジカルとメンタルとソーシャルなそれぞれについて高めていけるような活動をしたいと考えています。そしてそのような活動が単にデータをいただいて進めるだけではなく、そのデータを活用すること、そして同時に対面でいろんな活動ができる人を増やしていくようなこと、右と左に書き分けていますけれども、こういった社会にしていきたいということで、こちら最後になりますけれども、私たち北海道大学の COI-NEXT といたしましては、ライフステージの流れの中で社会も今非常に速いスピードで変わっています。若い方たちにはぜひライフデザイン、自分のライフデザインの多様性のあるところを知っていただき、そしてそれを選択できるような力を身につけていただきたい。そしてさらには自分だけではなく他の人と共に幸せに笑顔があふれる社会で暮らしていただきたいと思い活動しているところです。どうもありがとうございました。